ウォッチングです。おはようございます。さあ今回はですね、牛窓沖の木島の助五郎にやってきました。うちはちゃうやん。私が角さんって言うてた。で助五郎っていう場所に来ました。角さんや助さんやって助さんやいう話しましたっけ？もう言うこと一個も聞かんのよ。打ち合わせ通りじゃないんですけど、このまま進めていきます。今日はね、チヌでしょ？ですよ。チヌそれですね。また打ち合わせと違う。はい、もう言って打ち合わせ通り。打ち合わせ通りじゃないんですけどね。12月放送の時のウォッチング見ましたよっていう連絡をいただいたんですよ。あれね。そうなんです。でその時は全然釣れなかった本命とかで、番組どうなるんだろうってすごい心配を2人ともしてたんですけど、その視聴者の方によるとすごい面白かったと。釣りトークバラエティのトークバラエティが何なのかがすごい分かりましたっていう連絡をいただいたんですよ。と理解していただける嬉しい方がそうなんですよ。そういう意味なんです。だから私たちが釣れなくてもいいんです。釣れなくても放送しちゃう。やっぱスタッフだから釣ってくださいって言われて、で今日はでもね、そう言いながら楽しい会話をしながら釣りも満足しちゃおうかなという一日になるかもしれない。いいですね。いいだろう。贅沢いっぱい。わかりました。おしゃべりもしながら、喋って魚もお届けしながら喋って釣ってよ行きましょうか。それでじゃありちゃん、頑張ります。頑張るぞ。釣るぞ。今回のウォッチング、やってきたのは岡山県瀬戸内市牛窓沖にある木島の磯助五郎です。チヌの魚影が濃く、瀬戸内海でも屈指のフィールド、釣果にも期待が高まります。さありっちゃん、仕掛けは今日は？はい、仕掛けは今日は私は B の浮きをつけました。 B を選択したか。そうなんです。で B の浮きと下に B のガン玉一つでサルカンがあって、はい、サルカンがあってハリス 1.2 が1.2が1広かな、2広ぐらいと、おジンタウッドじゃん。そうなんです。 G6 ぐらい、G6、ね、G6 のジンタウって針がチヌ1号です。それ面白いかも。多分渋々になるよね。渋々な、落ち着いたら、うん、分かりやすいけど、僕はちょっと軽くて G4 ですね。でサルカン極小をつけて、ハリス2広の下へ G4 に対して G4、これも渋々よりちょっと上ぐらい、ちょっと上ぐらい、ちょっと上、いいですね。もうちっちゃい当たりがポッと出るのを待とうかな。ああ、ちっちゃくても取るっていう感覚でやってます。今日は干潮から上がりの一杯ね。はい。上りだけ。わかりました。道潮のみ。道潮のみ。行きますね。はいよ。イメージがこんなもんですかね。あ、いいんじゃない。でそれで流れを見て、お意外に遅いね。あ、本当だ。ね、正面まで来るまでには釣れちゃうかもしれない。当ててきてる？あ、わずかに斜めから出てきおる。当ててきてますね。あ、思ったより流れんからこれ2人でするの厳しいな。本当だ。時間差作ろうか。そうですね。あ、でも言うても。あ、違うか。まあ B の浮きだから早いでな、自分が。ああ、ほんまだ。下りの手前を流れるな、それ。もうちょっと奥だったかもしれないですね。フグがもう出る。か、もっと右正面変えるか。こっちの方から。確かに。右に行くと潮が早いんだ。ですよね。なんか早いね。これ言ったことじゃない。ちょっと油断しとったら。思ったよりフグが多い。面白いね。あ、餌ある。おー、いいねいいね。いいでごろうよ。
いけ。おこれりっちゃん行ってもいいんじゃない？いいかな行ってあ、それお来た。あれそこ？そこそこあのしもりやあれですね、うんそこになんかありますもんね、うん岩みたいな。あれやたーと思って私最初に魚来るから離れていくわってほら本当だ。ほらいやいや、フグ、師匠のね、フグが来といて、ほらあ、フグじゃない今のは。師匠フグで私が褒めきますから。あ、その手いや絶対今フグやな。絶対フグ。もうなくなってるよ。ないやろな。あ、ほら、あれりっちゃんのがフグかな。ちょっと私かわすね。あらかわいいさおいこれまずいよ。これ同様にして私がちょっちとょっと離す。いやこれでわドッキングしとるし私食っとるし、あほら食っとるし何やっとんかわいい。はいめっちゃかわい超かわいい。よくぞあなた針が食えたねこれ。い。ねえ、なあかかってますね。うん外れた、すぐ外れあれ、左行ってる？た。お、いった。これはいったじゃん。いけ。これ来とるやろ。あ、フグか。すごい走った。それそうとりっちゃん、はい。ハリス短ね。ハリス短いね。切れたままやろ。あ、切れたまま。まあいいけどな、棚さえ合えばいいか。いける？気にしない。切れました。浮島。何？蜃気楼の一種。本当だ。浮島現象だ。ね、あれ綺麗家島諸島じゃない？初めて見た。今日暖かいから。うん。蜃気楼？本当に牛窓ってうん。釣りやすい。あ、本当？めっちゃ潮が動くような動かんような。この場所はそうだろうか。ちょうどいい？いやちょっと物足りん。じゃあちょっと待って、もうちょっと流れてくもっれた方が。と動いてくれた方が嬉しいかな。でもこういう方がね、うん。いいよ冬は。おいおいおい、来い。タモ役は構えておりますが。おっ、あフグか。かわいい。それは残念でした。あれさっきと一緒じゃない？何個おる？フグですね、多分。フグさんさん。フグさんさん。これしばらく時間かかりそうよね。ねうん。え、フグさん。3匹目だ。 3匹目。3匹目。 3匹目のフグ。なんとなくだが、うん。あまし去年から良くないような気がすよくなさそうな感じですね。る。まあ釣れないことはないんだろうけど、うん。よし、もうそろそろお願い。どうしようか。フグやろうな。もう一個いったらいい。どうかしら。はあ、フグか。2回目がある。お、なわけねえか。違った？フグちゃん。フグちゃん。ちょっとりーちゃん、そこのコース師匠早いやろ。ちょっと早い。いいんじゃないいいんじゃない言ってもあ、どう？違うか。違う？波やな。あ
分、あー、波か波やな。あ、違う、なんかついてる波やなじゃフグやなじゃった。最後にフーってなくなったんですよ出ました4匹目すごいが優秀やん。も優秀やな。う待って、いつフグだらけか。来たあ、来た。やっぱりその子や。ー、やっぱりね、一さっ行さん、きから入りが一行さんおらんな。かかったね、うわ、オンパレードやん。ねえ、何匹？7匹よう数えとんだな。あら、物が違う？いや、あ、フグ、やっぱフグや。上手やな、しかし。あれだ。あ、今度あれや、草フグじゃなくて違うフグや。嘘ほんま10匹目すごい。もうやめて。あー、入りましたもんね。あんな大きで。すごいな、君。よっ。ほっ。あ、りっちゃん、でも私フグ今日2匹目。嘘、ほんと。少ない私フグ狙っとんじゃない。本当？うん、狙っとるわけじゃないから。うん、少なめなんや。2匹？うん。まだやる気？来る気11匹目。ちょっとりっちゃん、やりすぎちゃう？りっちゃんどげんなっとんで、こんなに多いの。多すぎるよ。超多すぎる。すっごいいい感じなんだけど、いたらないと見たぞ。ねこれ流しても今のじゃ一緒やろうな。流さんほえ、私も同じところで。ど。なあ、あそこがね、住処や。フグの住処。あそこ本当住処ですね。あげないの？あ、今のおるんじゃない？根がかりか。おる？いや、かかってますね。根がかりか。はあ。今までかかってない。今までかかってない。そのコースが。なんでかかったんだろう、急に。ほう。取れた？いや、魚いる行くってことは？なんか何？潜ったんかな、魚が。まあ赤チン系なら入るけど、はい。いる？いないやろ。いないのかな。あ、抜けた。あじゃあやっぱり根がかり。おあそこでかかるか。あそこで？みたいやな。ダメだ。海の状態全然問題ないがない。ただありがとうございます。もうフグが上から下まで、上で取るときはもう5秒以内よな。5秒以内。あ、クリアできたら下の方で沖の方でボコッってはなんだろう。多分チヌがね数枚いたらねフグちょっと嫌うから食うんと思うんだけどね。おらん、おらんとしか見えんのんだけどな。いっぱいいたら釣れるでしょ。いないとこだったら納得できるじゃないですか。そりゃ釣れないわ。でもいっぱいいたらもう悲しくなりますよ。こんなにいるのにそれはないない。全然釣れてない。そんなのないない。
ねえいたらしてる。いたら釣れる？あ、こうしよういきよるやろ。こういきよるとこでなんかぬるなったるやろ。あれに行くんだって。あと2時間あるからちょっとでも歩くのがきついかなと見たんだけど。あ、そうか。じゃあな、あれが欲しい。帰るわ。入る。入るな。入る。ほう。いる。どっこもおるんだな。一投目で。ほう。それもなんかずっと持っていきおる。ねえほんまに。あ、チリだ、来た。来たぞ。おい来たぞ。やった。タモや。来た。すごい。めちゃめちゃ読み正解やな。よかった。ほら。よし、師匠の読みがすごい。これは。おお、来た。よっしゃ。おお。最高。すばら。おっしゃ。いけるっしょ。ける。よいしょ。やった。どうかな。おお。いや、これよな、釣りって。これが釣りぞ。ちょっと重いかもしれない。でもその手がいい。いやー、りっちゃー。釣れました。やったー。こうなるこれは、来ましたこね。れが感動よな。感動。本素晴らしい。一投目。当に感動。1投目でここ移動して一投目。やっぱポイント変えて正解ですね。いいな。来ました。いました。師匠行きましょう。いますよ。あっちはフグがみんな寄って乗って流れてったのでこっちに。でこれで次が来たらもうそこ集まってるの。わかりました。団体さんが途中で降りた、来た？いうことにしよう。やったな。やりました。すげえ。これ何なんでしょうね。ほう、なんか変じゃな。まあでもその速度であったら見える範囲か。なんだろう。まだある。あ、消えた？なんだ。あ、あるわ、ある。フグ？じゃあフグ？何なんだろう。わかんないかまだ。フグなんかな。フグではないで、ゆっくり沈むってどういうこと？あ、危ない。まだ見える。こんなことないよ。棚7メーター円筒、ゆっくりじわじわ、ありえんでしょ。フグやりっちゃ出てきたがやめて。もう一回はねえわ。フグがまさかついとるわけじゃないの？じゃあない。あ、何がついてんの？ついてる？何これ？あ、何これ？魚がついとる。あの辺りがあの辺りがこれか。当たりが出ましたぞこの子。赤ちんの子供。ちょっと。めっちゃ可愛い。いや、これは私も生まれて初めてやな。人差し指。可愛い。
これはちょっとダメでしょ。ねえ、ちっちゃすぎる。ラスト1投でいきたいと思います。はーい。ちょっと遠投気味かな。すべてをかけてやってください。こんなに遠投にならなかったけど、これで行ってみよう。うん、あれ根がかりで終わるぞ。よいしょ。フグらしき当たりすらもないな。仕掛けがなくならないうちに。あ、よかった。あ、でも近くへ投げたらフグでやっぱりやられるんやな。残念。根がかりしてます。ひじきがついてます。は。残念、釣れずです。残念でし終了した。ます。いや、今日はちょっと最初の方が、まあ最後の方もですけど、ずっとフグ祭りで。そうそう。まあでもすごいよ。あれだけフグ釣ったら超うまい。釣り上げました。12匹。僕は4匹。ちょっとどうしようかなというところで師匠がポイントを探しに行ってくれて、変更して1投目で。そう。てか多分ね、いれば食うんですよ。そうですね。お目当てのチヌが来たんですけど。もうだいたいそんな一日頑張って1匹でもその1匹しかいないと思うよ。数匹いたらね、多分ランデブ数がその時は数は出るんじゃないかな、今までの経験では。どう見ても回遊性のような気がするから、こう、ね、岸の辺をこうずっと泳いできて、そこで定着すれば数釣れるけど、な気持ちはします。ちょっと1枚しかあれでしたけど、でも本命のチヌ見せることができてよかった。よかった。もうそんなもんだから釣れない時って、いいよ。それでももう十分。それ努力した結果がそれ。まあ餌取りがあれだけフグ多い時って、大きい魚の活性はまずないと。フグはもう年中活性いいから、どんな状態でね。言い訳じゃないんですけど、僕の経験を元に言ってるんですが、時代は変わってるからな。考え直さなきゃダメかもしれない。改めて。そう。改めて考え直した僕たちは来月だよ。お、いいですね。待っててください。この一月で2人がどれだけ進化する模様をお届けできるか。ハードル上がったよ。そういうことで、船も来ましたね。またよろしく。皆さん楽しい釣りを。さようなら。さよなら。向かいの船が。今回のウォッチングいかがでしたか。瀬戸内海屈指のフィールドと言われる磯でしたが、本命のチヌは1枚のみという釣果になってしまいました。絶好の釣りシーズンとなる春はもうすぐ。爆釣を目指してこれからも頑張ります。ウォッチングでは番組に関するご意見ご要望などをお待ちしています。ご覧のメールアドレスからお送りください。たくさんのお便りお待ちしています。